国民小学台语教材第5册第2课礼拜日。礼拜日真趣味，来去庄脚找阿姨。挽青菜，挽果子，饲鸡，饲鸭，个人饲鱼，田岸边，空闲钱，大家算甲真欢喜。练习1月、正月、2月、3月、4月、5月、6月、7月、8月、9月、10月、11月、12月、拜1、拜2、拜3、拜4、拜5、拜6、礼拜。